お久しぶりです、店長です。本日は先日ですね、奥入瀬渓流の方にバイクで行ってきた時に、まあ、えらく汚れてしまいましたんで、有料洗車場の方に行って愛車のセルを洗車してみたいと思います。それでですね、通常は家でね、自宅の方で洗車をするんですが、エンジンに、まあ、油と泥が混ざってこびりついて、まあ、取れなくなっちゃったんで、今回はわざわざ洗車場まで来ました。それでですね、今回の動画では単純な洗車動画ではなく、ケルヒャーの高圧洗浄機があるじゃないですか、有名なやつ、あれを、まあ、買って自宅で洗車した方が得なのか、それともお金を払ってこうやって有料洗車場を利用した方が得なのかっていうことをね、同時に考えてみたいと思います。ではよろしければ最後までよろしくお願いいたします。じゃあまずですね、金額からちょっと考えていきたいと思いますけども、まあ、せっかくですんで、ここの洗車場を例にします。でここの洗車場は水洗い、シャンプー、水洗いの順番で一つのコースになってます。でこれで400円というコースがあります。で今回このコースを選択しましたけど、まあ、これで基本的には僕は十分だと感じました。つまりここの洗車場では1回400円かかるということです。一方ケルヒャーは今日調べたところ、アマゾンで、まあ、大体1万5000円くらいで売られています。ですのでまずこの1万5000円っていうのを基準に考えてみたいと思います。それで月に2回洗車すると仮定すると、1月800円、400円 ×2 で800円かかります。で1年のうち、まあ、冬場、冬季の要は2ヶ月間はバイクに乗らず洗車もしないと仮定すると、まあ、1年は12ヶ月なんですけど、そのうち2ヶ月は乗らないわけですから、10ヶ月 ×800 円で、まあ、年間8000円洗車費用がかかります。その有料洗車場を使った場合ですね。で年間8000円なんで、まあ、大体2年で、まあ、1万6000円なんで、まあ、ケルヒャー1台分の、まあ、金額になる、まあ、大体ですけど。でこの場合、この比較でどっちを選んだ方が得なのかっていうのをちょっと考えてみたいと思います。はい、じゃあこれからお話ししていきますけども、一応ねこれあくまで、まあ、遊びとしてお聞きください。まあ、あんまり真剣に考えられても、ね、困りますんで、ね、あくまでちょっと考える遊びとしてお願いします。はい、じゃあですね、ケルヒャーを買った場合なんですが、例えばですね、ケルヒャーを買った場合保管するスペースって必要になりますよね。で例えば賃貸物件を借りている場合、支払う家賃の一部はケルヒャーを置くスペースのために支払っていることになるじゃないですか。置くスペースが絶対必要なんですけど、ケルヒャーを置くために家賃の一部は支払われているっていうことになるんであって、これって損ですよね。まずこういう損があると。また支払いを分割で先延ばしで払えるものを、要はその有料洗車場を使った場合っていうのはその都度400円ずつかかっていくわけですから、まあ、分割で支払ってるようなもんじゃないですか。でもケルヒャーを買うって場合は一括で支払うんで、ちょっと今回クレジットの分割払いはなしにします。あれまた金利がかかって計算めんどくさくなるんで、今回は一括で買うという前提で話します。でケルヒャーを今一括で買う、お金を支払うってことは、その金額分の投資機会、投資するその機会、チャンスっていうのを失うことになるんですよ。でこれ簡単に説明すると、今一括で支払わずにその金額で、これ例えばですけど Google ってあるじゃないですか。で Google 株って、 Google の株式ってあるんですよ。アメリカで買える、アメリカで上場されてるんですけど、でその Google の株のような、ね、株式を買った場合、ですね、これちょっと興味がある方は調べてみてほしいんですけど、 Google 株っていうのは過去数年の値動きを見てみると、1年あたり平均で1年あたり、まあ、10% か 10% ちょっとの利回り、要は値上がりです。 10% ちょっと値上がりするんです。それは違う言葉で言うと 10% くらいの利回りを期待できるっていう風な言い方になるんですね。で要はその分2年間あれば 10%×2 で大体 20% ちょっと、要は金利を受け取れるわけですよ。今一括で買ってしまうと、その2年間で約 20% 強期待できる金利を放棄するっていうことになってしまうんです。これって損じゃないですか。でこういう考え方をしたいわけです。でもちろんですね、 Google 株っていうのは1万5000円では買えません。まあ大体ね、今日の現時点では2月の20日ですけど、現時点で大体2100ドルだから日本円でまず21万か22万円くらいってことになります。だから買えないんですけど、まあ、こういう考え方をいろんなところでやってると、その分お金っていうのが
集まるわけですから、別に集まれば買えるじゃないですか。だからこういう考え方って結構大事なんですよ。で、全然関係ないですけど、これテレビで昔ビットコイン2年くらい前かな、200万以上上がったって大騒ぎしてたじゃないですか。その後暴落したんですけど、今すごい上がってるのご存知でしょうか。で、本日の今2月20日時点でビットコイン593万円なんですよ。知ってました？これまあ、僕はちょっと買いませんけども、まあ、すごいんですよ。ただテレビで、まあ、報道、まあ、僕が見る限りではしてないんで、まあ、不思議だなと思ってるんですけど、まあ、そういう動きもあります。じゃあ今度はちょっとその金額の話抜きにして、実際のまあ利便性っていうか使い勝手についても考えてみたいと思いますけども、例えば高圧洗浄機って保有してなくても、まあ、簡単な水洗いなら自宅でできるじゃないですか。で、よほどの汚れた時のみ、まあ、有料洗車場のそのジェットのやつを使うっていう風にすれば、これってさらに出費抑えれますよね。よっぽどの時じゃないと有料は使わない。それ以外は家で水洗いで、まあ、処理できるんだから家でやるっていう風にすれば、さらに金額を抑えれるじゃないですか。で、まあ、こういうことを考えて今回は、まあ、有料洗車場を利用することにしました。ですけども、もちろんバイクを複数所有していたりとか、月の洗車回数がね、もっと多い場合っていうのは、ケルヒャーを買った方が有利になります。はい、いかがでしたでしょうか。まあ、こういうちょっと物の考え方ってね、まあ、ただ単にその動画、洗車動画するんじゃなくて、まあこういうふうに、実際僕こういうふうな考えて、この有料洗車場を今回選んだんで、まあもしご参考になればと思って今回この動画作ってみました。はい、では最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。